今日はキオズアドベンチャーやっていきたいと思います。何ですかこれ。まあ、見ればわかります。中国語は 0.1 ミクロンも読めないので英語にします。ではニューゲーム。みんなこんちは、私はキオ。私は16歳、今年から高校で勉強することになっている。抹茶アイスが大好き。だけれど、苦売りが嫌い。だって苦いんだもん。今日は友達と行きつけの場所に行くことになってる。同じ学校で新生活を送れるなんて、いいニュースだ。ハッピーな始まり。おお、もう時間だ、行かなきゃ。外はクソ暑い。マクドンドンの中はエアコンがついていてよかった。じゃなきゃ焼き尽くされていた。友達はどこ？キオここだよ。おお、着いたよ。そう、ずっとここで待ってたんだよ。だいたい1時間くらい。もう出ようとしてた。ジョークだよ、着いたばかりさ。バラしちゃって。面白くない？君が本当のことを言わないなんてもう知ってる。あれ？私が着く前に食べ物頼んじゃったの。それはごめんね。ちょっとお腹が空いちゃってさ。キオ、頼んできなよ。心配ない、大丈夫さ、後でね。まだ信じられない。同じ高校で勉強できるなんて。なんて素晴らしい。向こう3年は一緒に学校生活できるね。クール、君ら2人と入れるなんて素晴らしい。ねえ、クラスにイケメンがいるらしいって聞いた？本当？ホットスターみたいなね。全員とデートするのを楽しみにしてるわ、邪魔しないでね。もし私がイケメンだとして、デートするならこいつ以外だろう。おい、こいつ以外って誰？君みたいな。お願い、やめなよ。異友人私たちのデートを邪魔するつもり？いや、私は新しい学校では勉強に集中するよ。勉強ばかりじゃ退屈するよ。よし、また君の宿題を写させてもらえるね。クール、私も。そのようにはいかない。はは、食べ物を頼んでくるよ、待ってて。いらっしゃいませ。いかがいたしましょうか？こんちは、ビーフバーガーとコーラをください。それとポテチもください。かしこまりました。少々お待ちを。地震だ、走って。ひどく頭が痛い。どのくらい気を失っていたのだろう？地震があったのは覚えているんだけど。ここはどこ？ドミニ。イリュシン。どこにいるの？そうだ、スマホを使えるんだ。スマホダイヤルした。何のシグナルもキャッチしない。何がおかしいんだろう？まあ、まずはここから出なくちゃね。そんなわけでゲームスタートです。すごい珍しく J が決定で K がキャンセルです。主人公が JK だからですかね？多分関係ないと思います。奇妙な絵だ。ボタンを見つけた。押しますか？いいえ。ここにパンツがあるの？まったく綺麗みたいだけど。なんでかは知りませんがパンツがセーブポイントです。では、さっきのボタンを押しまして。ドアから音がした。それでは外に出ます。めっちゃ廊下狭いですね。一人分しかありません。肉体を残していけ。骨と臓器を廃棄しろ。何言ってんだこいつ。恐ろしい絵。頭部と心臓部に何かはめ込めそう。今のところ自分のしかないのでどうしようもないですね。ディスポーザブルなら良かったんですけど。ダンジョンからは出られない。ダンジョン、ここが？確かにちょっと前まではマクドンドンにいたんだけど。それでも、ここはダンジョンみたいだ。ではもう一つ上の通路へ。ドア入れ。もし望むなら。これはトリック？面白くないね。でも、右には何もなさそうなので入ってみます。あれ？誰がドアをロックしたの？反対側からロックされたみたいなんだけど。一体何が起きたのだろう。血まみれ、トゲ。察するにはあまりあります。鍵を拾います？はい。何かのスイッチが入ったような。
やっぱりこうなるんですね。上の扉を開けて脱出します。クレイジー、クレイジー。怖かった。もうすぐ死ぬところだった。さて、この先にまたセーブポイントがあります。なので、戻って死亡シーン回収します。ちなみになんですけど、さっきの廊下の突き当たりには奇妙な写真がありました。あ。戻ってきました。今度も近い扉から入っていきましょう。キヨ。ああ、一体君に何が起きたの？私の頭を持って行って、脱出に役に立つ。え？どういう意味？ああ。そんな、何が起きているの？こんなバカな、こんなのは現実じゃない。ほんのちょっと前まで、全部楽しかったのに。これは悪夢なんだ。お願い、目を覚まして。では、仕方ないので彼女の頭部を拾います。全部終わったらくっつけてあげましょうね。フランケンシュタインができちまう。誰も逃げられない。そしたら次の部屋へ参ります。スイッチをつける？あ、ガス？ロックされてる。罪です。なんとかならないですか？スイッチも動きませんし扉も開きませんし、座して死を待つのみです。ぐえー。では、爆速首狩り侍と化してやり直してきました。意味がわかりません。全員死ぬ。脅しだ。では上中央の扉へ。私の心臓を持っていって、きっと役に立つよ。え？これは、恐ろしい。では、仕方ないので心臓をもらっていきます。後で戻しておきましょうね。まだらき不乱ができちまう。で、心臓と頭を羽に帰ろうとしたら戻る必要はない気がするそうです。そうですかね。では右下の部屋へ。この部屋を歩き回らないで。別に何もな。言いつけは守りましょう。最後に右上の部屋へ。ああ、気持ち悪い。ここは一体何なんだ。どうしてこんなところに？助けて。でも、特に何もあるわけではなさそうです。先にここで頭と心臓を手に入れていたら、あの二人は犠牲にならなかったのでは？今となってはせんないことです。そして、こっちの通路はさっきまでいた通路と繋がっていました。では、絵に頭部と心臓を当て込みます。ドアから音がした。このドアの先には、長い長い階段が横たわっていました。一応真ん中は避けて端っこを登ります。これ山道じゃないですよ、多分。ゴキブリだ。たっくさんのゴキブリ。でも、ここしか道はないし。深く息をし、通り過ぎよう。でも、特に攻撃とかはしてきません。呼吸停止してた。そして、この先にはセーブ部屋があります。拳銃弾を拾いますか？もちろんです。おお、ファーストエイドキットを見つけた。誰のかはどうでもいい。今は私のだ。ファーストエイドキットを手に入れた。これは、拳銃？誰が置いてったんだろう。誰かここに、持ち主がいないなら、持っていこう。そうしよう。何があっても、持ってった方がいいだろう。そんなに射撃には慣れてないけれど、銃を持っていれば安心だ。何かと戦うとき、とても役に立つだろう。持っていこう、ありがとう見知らぬ人。では拳銃を装備しまして、リロードしておきます。そしたら通路に戻りまして、弾も込めたらいざ鎌倉。封鎖されてますよ。では、仕方ないので上の方に向かいます。ひえ。湯虫の化け物みたいなのがいました。あーモンスター？大きくて見にくい。身も大してる。ああ、何これ？こっち来ないで。そんなわけで、早速銃を使う機会がやってきました。近すぎるので一旦戻ります。ええ？ちょっとその距離では対応できません。くたばれ。
そしたら内臓を横目に次の部屋に向かいます。壁が脈打ってるんですけど。斬新なデザインです。たくさんの棺だ。なんだかゾンビが出てきそうな気がする。落ち着いて、そんな風に考えるな。よし、深く息をしてから動こう。そういえば昔ザコフィンオブアンディ&リーリーやりましたね。懐かしすぎてゾンビになりそうです。さて、明らかに引きずられた棺があるので調べてみます。中に何かがある。なんと中にはスモールライトが入っていました。鍵を縮められるらしいです。あれこれバカゲーでした。たまにはゲーム側がふざけてくる時もあります。で、通路に出ると敵がいるので殺しました。ぶっ殺すって心の中で思った時はなぁ。プロシュート兄貴が出てきた。この部屋は敵こそいますが何もなさそうなので無視します。そしたら下の部屋へ。明らかに落とし穴みたいな線が引いてあります。では避けて進みましょう。あれ？横のラインがどこ立ってるかよくわかりません。戻ってきました。今度は壁沿いに歩いてセーブポイントに向かいます。セーブしましたらいざ鎌倉。なんだこれは。でっけえ鍵だ。重すぎて運べそうにない。ではここでさっき拾った縮ませ弾を使います。鍵を手に入れました。そしたら、すごく戻って最初の鎌倉に向かいます。目的地のこと鎌倉って言わないでください。何今の？何かが棺から出てきましたが、今のところこの伏線は回収されてません。鍵を使ってみます。開きましたね。そして、階段を登って先に進もうとしましたところ。何かが後ろにいる気がする。幽霊だ。逃げろ。銃は効きそうにないので素直に逃げます。クソ邪魔ダンボール君は押しのけます。幽霊の足は意外と遅そうです。もともとないですからね。もたもた。しかし、ゆっくりしている間にもうすぐそこまで来てしまいました。次の段ボールは時間かかりそうです。どう考えても間に合わないので反対側に逃げましょう。あ、逃げたのはこの世からでした。これ本当に間に合いますか？今のところ最速に近いはずです。あと一つ、あと一つ。あっぶね。ギリギリでしたね。しかも出口はもう目と鼻の先です。サラダバー。ふう、なんとか脱出できた。あのバカダンジョンは何だったの？なんであんなとこに？あれ？ここって？図書館。なんで恐ろしいダンジョンが図書館の下にあるんだ？悪夢の中にいるのか？顔を思いっきり殴ってみる。痛い。ああ、びっくりした。この後もっとびっくりすることが起きます。冷たい風がして、ゾクゾクする。幽霊がまだ追いかけてるのかな？考えるよりさっさと動いた方がいいだろう。ここは気持ち悪い。ライトが。誰がライトを消したんだ？何も見えない。そこにいるのは誰？怖がらせないで。キヨ？私よ。ああ、いや。ごめんなさい、ごめんなさい。許して。君の頭を、どこかに置きたくなんてなかった。キヨ？君を責めるつもりはないよ。トミニはまだ生きている。言って、彼女を助けてあげて。ああ。でも、私。どうやったらそんなことができるの？ここに地図がある、きっと役に立つはず。これを読むときは気をつけてね。呪われた地図を手に入れた。ありがとう。本当にありがとう、イリューシン。絶対ドミニを助ける、約束する。うん、それじゃあ行くね。最後に一つ。私が死んだとき、それは苦しんでいる。だそうです。元気ではなさそうでしたが会えてよかったですね。では、せっかくなのでもらったマップを使ってみます。めちゃくちゃ有能ですね。今のうちにしゃ。恐ろしい。長い時間マップを見ていちゃダメみたいだ。写真撮れなかったですね。でも、
撮った写真も呪われてるかもしれないのである意味良かったです。無限に呪えちゃいますね。では、とりあえず左下の小部屋を見に行きます。あれ？丸の子が行き来してますね。避けるのは簡単です。とりあえずセーブしまして、酸素タンクを拾います。何に使うんでしょう。しかし、アイテム欄の空きがあと一つしかありません。なので、アイテムボックスにいらなそうなのはぶち込んどきます。初代バイオみたいですね。クリスよりアイテムいっぱい持てるジルの方が強かったです。マップと回復はぶち込みまして、何の応答もないスマホは一応持っておくことにしました。投げつけることくらいはできるでしょう。あ、では、なんとなく下を見に行きます。当たり前のようにゾンビがいますね。ちょっと後回しですね。やっぱり上を見に行きます。頭部のない死体と弾薬を拾いまして、はぁ、はぁ、あ、まだ生きてる。ねえ、大丈夫？もうダメそう。お願い、頑張って。初めての生存者なのに。お願い、死なないで。もう時間切れみたいだ、気をつけてね。一体この世界に何が起きたの？わかんない、地震の後たくさんの化け物が出てきた。図書館の中は安全だと思う。しかし、僕は間違った。なんというか、時間と場所がめちゃくちゃになっている。図書館は不可解になってきた。この辺りの危険な罠に気をつけて。まだそこにいるかい？もちろん、もちろん、私を見てよ。ちょっと、眠い。そんな、恐ろしい。唯一の希望だったのに。せめて名前を教えてよ。おお。ま、後で幽霊になって会いに来てくれますよ。お前がなればいいのに。で、拾った青い本にはヒントが書いてありました。敵の復活を防ぐには、すべての敵を倒さなければならない。新しい場所に到達したらまずは全滅させてね。了解です。左上の部屋の虫を全滅させます。ほらこっちですよ。うねうね。かかったなバカどもが。あなたも食らってますけど。そしたら、この先の部屋には影絵が必要だったので玉だけ拾って戻ります。そして右の部屋に行こうとしたその時。ネズミの穴？しかも入れるみたいです。入ってみます。隠された部屋を見つけた。なんだこれ。私はタイだ。全部がめんどくさい。こんなカップケーキの化け物は無視して先に進みます。テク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 。あら。いっぱい首つってます。でも特に敵対はしてきません。しかし、その先にはゾンビがいました。こんにちは、死ね。多分すでに死体ですよ。さて、この先の部屋には鍵とゾンビがあります。弾がもったいないのでスルーして拾うことにしました。伸びはざみたいですね。そしたら今度は下に向かいます。ここも、ゾンビを無視して歯車を拾います。伸びはざなら一マス動いてナイフハメできたんですけどね。もう一度左上の部屋に戻りまして。さっきの鍵で扉を開け、中の時計に歯車を使います。時計が止まってる。歯車がないみたい。時計が動き出した。何かが下に出てきた？ガスマスクを入手しました。で、前に拾った酸素ボンベとガスマスクをくっつけます。これを持った状態で、歯車を拾ったところエリアの扉横を調べますと。これで部屋の中に安全に入れるはずだ。よし、行こう。ああ、有毒ガスが充満してるの？このスーツには、不十分な酸素量しかないみたい。急いでここから出た方が良さそう。そんなわけで急いで行きたいんですが、でっけい球子みたいなのが邪魔してきます。なんだこれ。しかも、ちょいたいです。あ。戻ってきました。やべ。銃弾なんてものともせず突っ込んできます。あ。そんなわけでスルーして進むことにしました。お次は隙を見て進もうの感ですが、別に簡単です。最深部に着きましたね。で、どうしたもんかとうろうろしてますと、いきなりミニゲームが始まりました。
このボタン配置はどのゲーム機ですか？全く覚えていません。そういえば、プレステは三角丸四角×だったと思い出しました。あと二つは勘です。鍵を手に入れた。しかし、会話ログ中に押し寄せるゾンビに押しつぶされてしまいました。全くいかないですね、納得。急な統治法。あ。やり直してきました。よし、これで図書館を出られる。よし、出ることができた。もうガス防護服はいらないだろう。ふう、死ぬとこだった。新鮮な空気に感謝。そしたら脱出しましょう。待ち、一体何が起きたのだろうか。なんで壊滅してるんだろう。私の家も壊されちゃったのかな。まあ、まずは安全なとこを見つけて何するか考えよう。で、動けるようになったので自販機を蹴ったらジュースを手に入れました。産地でも回復するのでしょうか。これアーモンドウォーターじゃなくて口臭ソーダですよ。さて、少し進むとたくさんのゾンビに囲まれます。オーマイガー、ゾンビだ。誰か、誰か助けて。大丈夫？助けてくれたの？まあね。ありがとう、本当にありがとう。心配ない、ボボって呼んで、君の名は？私はキオ、恐ろしくて希望はないと感じてた。友達と連絡がつかないの。もし助けてくれなければ、すでに死んでた。落ち着いて、今は安全だよ。家に来て休憩しない？外よりはあったかいし安全だよ。本当？ありがとう。ついてきて、すぐそこだよ。ここだよ。しかし、ここで操作可能になります。今のうちに逃げた方がいいのでは。しかし、逃げられない。で、彼の家はもう一階上らしいですが、その下の部屋を見に行きます。あら？ショットガンを手に入れました。カチカクです。そして、弾は奥の部屋にあります。安らかに眠れ。装填完了。さて、アイテム欄の空きが一つしかないのでソーダを使います。この缶の中身、美味しい。それは良かったです。何の効果もなさそうなんですけど。それは良かったです。では、ゾンビから一撃もらったらボボの家に行きます。よし、ここが僕の家、安全だよ。外は混沌としているけど、ここにいるといい。ありがとう。でも、友達と家族と連絡を取りたい。君のスマホを借りてもいい？スマホは使えない、何のシグナルもない。君は疲れてるみたいだから、飲み物を持ってくるよ。ちょっと待ってて。君のだ。ありがとう。お茶を飲む。あれ？めまいが。へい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 。どうして眠気がするの？なぜなら睡眠薬を混ぜておいたからさ。何？本当？一体何を？はははは。はこのバカが。ちょっと喉が渇いたな。くそ、飲んじまった。僕もバカだった。神よ、眠い。待て、彼女を縛るんだ。待て、彼女の手を縛るんだ。くそ、眠すぎる。手を縛るなんて大したことじゃないのに。甘い夢の後に罰してあげる。キオ、助けて。お願い助けて。ああ、ドミニ。夢か。一体何が起きたの？どうして眠りに？手が、動かない。おお、この男は。いや、このクソが私に悪いことをしてたらどうしよう。いや、そんなことはないはずだ。落ち着け、落ち着け。でも、もしそうだったら。いや、不可能だ。まだ服を着てるし。しかし、何をしようとしていたのだろう？何にせよ、寝てる間に逃げるのが良さそうだ。どうやらこの中に装備があるみたいです。でもまずは両手を解放するのが最優先ですね。睡眠薬入りキーを持ってきた台所に潜入します。ロープを切った。よし、両手が自由になった。
どうやって装備を取り戻そうか。で、台所を探索してみますが様子がおかしいです。人の腕とか臓物に込み汁とかがあります。そして、冷蔵庫の中には、何これ、恐ろしい。どうして冷蔵庫に頭部が2つあるの？まさか、私もこんな風にしたかったのかな？落ち着け、鍵がある。そんなわけで、血まみれの鍵を拾いますと。なんてうるさい雷だ、落ちてしまった。あれ？あの女の子は？逃げたのか？なんて勇気だ。いや、鍵は持ってるからそんなはずはない。鍵なしでは逃げれない、ビッチ、早く出てこい。キッチンにいるのか？今殺しに行く。くそ、奴が来る。さっさとトイレに隠れよう。どこに行った？くそ、明かりはすべて仕事しない。出てこいビッチ。殺してやる。指を全部切り落としてやる。そして、臓器を調理してやる。頭は切り取って冷蔵庫で保存してやる。両親と一緒に。食ってやる。リビングにいるのか？今行くぞ。で、操作可能になったのでリビングに向かいます。左上にいますね。今のうちに行けないですかね？あっやべ。ははは、見つけた。今度は右下で待機してみます。見えてるんかってくらい一直線に来ましたね。正解は、入ったところで待機でした。奴が右下に移動したらスルーしてもう一度寝室に向かいます。バーカ。シンプルに性格が悪い。では、さっきの鍵で箱を開けて装備を回収します。ショットガンを装備しておきます。反撃開始ですね。ここにいたのか。もう行ったのかと思ったよ。近づくな、不快なクソが。そういえば、助けてもらったお礼がまだでしたね。三段のお返しです。あ、ありえない。いつ装備を取り返したのか。地獄に落ちな。貴様を見るのはもうたくさんだ。そしたら死体から鍵を拾いまして、家を出ます。もう用はないのでもっかい外に出ます。相変わらず天気悪いですね。では、道なりに歩いて入れそうな建物に入ります。何が出るかな何が出るかな。斜め上でした。あれこれバカゲーでした。これが何なのかは未だに不明です。お隣の建物へ。で、ここの2階には、猫がいました。かわいい。で、5分待てば隠されたエリアに行けるらしいです。せっかくなので待ってみます。パパー。また隠し部屋でした。今放送中なの。邪魔しないでね。一人にしてちょうだい。仰せのままに。さて、その一つ上の階にはスケルトンがいました。後ろに立たないでね。はいはい。では、道路を通って次の面に行きます。そしたらまた、目についた建物に入ります。お邪魔するわよ。しかし、この建物にも隠し部屋しかありませんでした。そんなわけで10倍速の計です。さっきから1ミリもゲーム進んでませんね。まあ、そんな日もあります。そしたら隣の建物に入りますが、ここも、エレベーターの先に隠し部屋があるだけでした。そんなわけで16倍速の計です。ちょっと計重くなってますね。で、その隣の建物が正解です。今見たらこの建物の左も入れそうでしたね。あはは。何あろ。で、ここはなんかの放送局みたいです。まあ頭おかしいのと死体しかないですけど。鍵があれば開けられる。声がする。すると、中国語？で何か流れ始めます。何言ってるかはわかりません。あなたといい勝負ですね。で、鍵はこの死体に刺さっています。これを使って出ようとしたところ、聞き馴染みのある音楽が聞こえてきました。どこからどう聞いてもマリオです。それでは下水にヒアウィーゴー。さっきまでのモンスターが死んでますね。いくら怪物でも中国の下水の汚染には勝てなかったみたいです。そしたらもう一度はしごを登って道路に出まして、あとは道なりに進めば目的地周辺です。一応自販機は全部蹴ってジュースもらってます。何の役にも立ちませんけどね。
ゲホ。ゲホゲホ。キオ。助けて。助けて。これは夢じゃない。ドミニ、どこにいるの？私の前に学校がある。何か手がかりが見つかるかも。イノシシ肉中学。美味しそうですね。ゾンビがいっぱいだ。学校の中は危険がいっぱいなの？どうしようか。狼よ、多すぎる。で、ここでファイトオアフライト反応です。いけそうなので戦います。あ、即落ち2コマ。そんなわけで校内に入ります。急に伸び肌感増しましたね。まずは左の方から探索しに行きます。セーブポイント。拳銃弾とアイテムボックス。今度は右側を見に行きます。そういえば体力あと30しかないですね。まあ、そんな時もあります。この場所は？歪んだ場所？一体何なんだ？教室みたいですけどバグってますね。特に何もないようです。出まして、一つ上の部屋に入ります。ハロー。私？こっちに来て、伝えることがある。一体何があったの？なんでそんな風に頭がねじれてるの？これはバグさ。え？このゲームのバグさ。この部屋でスタックしちゃった。何？お願い、何を言いたいかはっきりして。一体君に何が起きてるの？君は自分がゲームのキャラだって気づいてないの？この世界がおかしいって考えたことない？待って、ゲームの中のキャラだって言いたいの？我々はゲームの中で生きているって意味さ。それは意味不明だな。信じない？なんで君を信じる必要があるの？私は本物の人間よ。この世界には奇妙なものがいっぱいあると考えたことはないの？叫び声と血にまみれてる。でもそれは、ゲームの中にいることの証明じゃない。忘れてくれ、この恐ろしい場所から出る方法を知りたいかい？そりゃもちろん。ここから逃げようとしたんだ。そして、学校には助けになるバグがあるって聞いた。最終的に。そのバグは役に立たなかった。我々はスタックした。その後、正しいバグは本当に逃げるのに役立つのを見つけた。それは学校の後ろの水族館にある。トイレを通らなくてはいけない。それだけが、水族館に続く唯一の道。僕は信用ならないだろうけど、一つ、アドバイスを送ろう。どうもありがとう。じゃあね。珍しくまともそうな人でしたね。信用していいかはわかりません。そしたら、部屋を出て1階の残りも探索します。トイレから回復を拾ったり、拳銃弾を拾ったり。それと、机の中から紙切れを拾いました。酸素タンクらしいです。現状意味不明ですね。そして、水族館に繋がっていそうな扉にはロックがかかっていました。ゾンビが邪魔です。ドアはロックされている。どうやら、ID カードでしか開かないみたいだ。そんな感じのを探さなきゃ。1階はすべて見たっぽいので2階に向かいます。まずはさっき電子ロックがかかっていた扉の真上の部屋へ。カンピューテル室みたいですね。急にロシア語風。唯一ついてるパソコンはいじれそうですが、パスがわからないので後回しですね。さて、左側の部屋では旧死の化け物をかいくぐって銃弾を拾うことしかなかったので、右上の部屋にいざかまくらします。最近逃げは噛みました？ちなみにこのでかい板みたいなのは絆創膏です。銃回復してくれます。場所も取るので即使ってます。なんか挟まってる。紙切れを拾いました。でもこれ、さっきのと組み合ってくれないんですよね。あ、とっくに愛したそうなのは出てきましたよ。36K 逃げるにしかずです。金ヶ崎の尻尾菊池、ダンケルク、アインジャールーとの戦い。絶対こそ最良の策なのです。やっぱり逃げは噛みました。さて、2階の残りの部屋には特に目新しいものは置いていませんでした。弾と絆創膏くらいです。すべて見回ったら、3階に向かいます。
かわいいウサギ。こんちは。ウサギって喋れるの？僕は喋れるよ。こんちは。本当はね、僕は人間を守るエルフなんだ。今ここにはたくさんのモンスターがいる。より多くの人を救いたい。そりゃ素晴らしい。一緒に来て、君がサプリメントを見つけるのを助ける。弾とかファーストエイドキットとかね。ついてくか無視するか選べますよ。せっかくなのでついて行ってみます。いいのか、ホイホイついてきて。敵なら丸焼きにします。あ、はい、ゲームオーバー。この場所は好きじゃない。ミスターウサギちゃん、どこにいるの？そこにいたの。こんな冗談で私を怖がらせないでよ。ウサギちゃん、あまりにもたくさんウサギがいると思わない？ウサギに裏切られたので今度は無視します。毛を剥いで海水で洗って天日干ししてやろうとも思いましたけどね。稲葉の白ウサギですか？では、ダットのごとく左側を探索していきます。またバグってる人がいますね。こんちは。はい、キヨ。なんで私の名前を知ってるの？だって君はゲームの主要キャラだからね。みんな君のことは知ってる。ここは、本当にゲームの中なの？このゲームの中のキャラだよ。私はただの NPC。君は動けるし喋れる。本当のところみんな君に嫉妬してる。私はどうやって？戦い続けるんだ。そして、人々を食べてるでっかいモンスターに気をつけてね。でかいモンスター？人を食べる？気をつけてね。私にも自由意志など存在しません。そう見えているだけです。すぐ影響受けるんだから。さて、右上にピアノの絵があります。なんかのヒントっぽいですね。で、前回拾った紙切れは組み合わせるのではなくて、普通に使うと数字が読めるみたいでした。東大元暮らしですね。そんなわけで、パソコンのパスは54169でした。レベル3のゲートが開いた。これで、3階の奥まで行けるようになります。ちなみにウサギについて行った部屋は無視するとロックされてて入れません。ああ、そうですか。拳銃弾18発を使って部屋に入る。ちょっと後回しですね。今何発あるんですか？96発です。余裕も余裕だった。さて、その隣の部屋でさっきのピアノのヒントを使います。アベイツェイデイエフに数字が割り振ってますね。この下の数字通りにピアノを弾きます。あまりにも遅いですね。BPM1 くらいでしか入力できません。ID カードを手に入れた。ついでに敵も現れたので逃げます。なんだこいつ。では、10発消費して入ってみます。ただの隠し部屋でした。一ミクロンも読めない名前の二人から話聞いて出ます。最後に、3階の右端の部屋を見に行きますが、3人の NPC が歪んでいるだけでした。まあまあ珍しい光景だと思いますけどね。では、いよいよ ID カードでここを脱出します。弾、回復。どう見てもボス戦です。装備を整えたら穴に飛び込みます。穴に入りますか？はい。ここがバスルームか。なんだあれは？あの化け物が人々を食べてるのか？そんなわけでモンスター戦です。前回バスルームのことトイレとか言ってましたが本当にバスルームでしたね。さて、モンスターは一定間隔で粘液を飛ばしてきます。隙をついて銃弾を叩き込む、それだけです。あ、何やってんですか？では倒します。頭振り回すので拳銃より散弾銃の方が良さそうです。早送りするとデスバンド見てるみたいですね。そうですか？これで最後だ。終わったみたい。壁に穴があるみたい。誰かがバスルームの外に水族館があるって伝えてきたような。
よし、穴を通って見に行こう。死体の内側を通って外に出ます。雨は止んでる。水族館はこの先だと思う。動き続けよう。では、右に行くと近い機械段がありますが、なんとなくスルーしてさらに右に行きます。パパまた隠し部屋でした。チワッス。で、ウェイボでスタンって名前で写真あげてるみたいです。写真もらいました。ウェイボの赤なんて持ってないですしね。改めてアクアリウムに向かいます。地下に水族館なんて初めて見ましたね。海面に吸い合わせてるのかもしれません。おお。水槽は綺麗ですが、魚ニソみたいなのが突撃してきます。ダメージはないですね。めっちゃ動きにくいですけど。チリチップを手に入れた。いただきます。これは最後に食べたチップだ。ママはチリソースを食べすぎると腹痛を起こすって言ってた。そしたら次の面へ。アイテムボックスとセーブしかないので道なりに進みます。あら。水。凍ってて一旦動くと止まるまで突き進んでしまいます。昔ポケモンのジムリーダー戦でこんなエリアありましたね。懐かしい。まあ、適当に氷に突っ込んでれば突破できます。あら。すげえのがいますね。ハロー。ここにゲームから逃げるのに役立つバグを探しに来たの？そうか。この部屋だよ。左から6番目のタイルに立って、そして壁を打って、それから、左から4番目のタイルに立って、もっかい壁打ってね。終わったら戻ってきて。では、弾も落ちてることですし言われた通りにします。何も起きないですけど。言われた通りにしたんだけど、何も起きないよ。その通り、何も起きない。騙したな。いや、左から8番目のタイルに立って、壁を触ってみて。信じられんな。本当だよ。やってみるよ。この辺ですかね。あら。彼は正しかったみたいですね。ああ、ここって。ドミニが捕まってた部屋だ。ドミニどこにいるの？封鎖されるべきだ。何もないようなので次の部屋へ。ドミニ、どこにいるの？助けに来たよ。ああ。ドミニ、大丈夫？今自由にしてあげる。ああ、ああ、嘘だ。嘘。キヨ、一人にして、バグを見つけに行って、もしかしたら、それで助かるかも。わかった、待ってて。絶対に助ける、誓うよ。そんなわけで次のエリアに行きますが、何か様子がおかしいです。ブルースクリーンが出てきました。そこから先、パソコンの画面みたいなステージを進んでいきます。中国語読めないんでわかんないですけど。矢印出現しましたよ。セーブして、物資持ったら突入します。ここはどこ？どこ行けばいいの？ははははは。帰りたいのかい？ならまずは僕を倒してからだ。誰？僕はこのゲームのラスボスさ。ラスボス？ああ、ゲームにはラスボスがふさわしい。君がパワフルなプレイヤーだって意味じゃないけど。でも子さんのプレイヤーではあるね。若いプレイヤーならこのむずいゲームに耐えれないし、僕に会えない。この10年くらいのゲームはクソシンプルだからね。時間をかければどんなゲームもクリアできる。でも、古いゲームはガイドが少なく難しい。君がここに来て会えたことに感謝する。ここアンドスペルミスしてますね。でも、僕を倒してエンディングにたどり着かなきゃならない。負けたらもう一度この会話を聞かなきゃならない。それが古いゲームってもんさ。そんなわけでラスボス戦です。射撃が効きませんね。多分ですけど、このタイルの中で緑以外は踏んでちゃダメな気がします。青には石降ってきますね。さて、四隅にあるボタンを踏むと色が変わります。なので、全部踏んでみます。お。シールドが消えました。この時間なら攻撃が通るようです。さて、あとは同じように攻撃するだけですね。
さっき自分でむずいゲームとか言ってましたが、そうでもないです。おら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 、あら、一定ダメージを与えると動き始めました。とはいえ先ほどとあまり変わりません。ショットガンだと範囲も広いので簡単です。よくやった。次は本気だよ。それじゃ戦おう。古いゲームおなじみ第二形態です。手からビーム出してきますね。そんなに強そうには見えないですけど、さっきみたいにボタンを押しまして、ショットガンでも撃ち、デカビーム食らっちゃった。こんなの初見殺しですやん。戻ってきました。どうやら息を吸い込む予備動作したらデカビーム来るみたいですね。それさえ分かってしまえば大したことありませんでした。なんなら第一形態より動けるエリア広い分簡単です。これで最後だ。おめでとう。君は僕を倒した。君の勝ちだ。制作者は僕をあまり強く作らなかったみたいだ。僕を過大評価していた。じゃあね。そしたら、最後にウィニングロードを駆け抜けます。これ?これが終わりなの?ここはどこ?ゲームから脱出できた?いや、そこにいるのは誰?気にしないでくれ。ただの、エンディングで喋る声さ。ゲームから脱出できてないっていうだけの。そうだ。みんな、バグで助かるって嘘ついてたの?うん。全部用意されてたの?そう。もしロードしたって、友達は助けられない。そうだね。何をしようと、運命は変えられない。うん。だってゲームのキャラだから、君の運命は決まってるよ。君は友達を助けられない。君はゲームから出られない。どうして、どうして、どうしてこんなゲームの中で生きているの?どうして美しいゲームの中じゃないの?どうして私のゲームは恐ろしいの?不公平だ。不公平だよ。絶対に不公平だ。私、何か悪いことしたの?何か間違ったことした?何も悪いことはしてない。ただ、君だからだ。こんなの望んでない。助けてくれないの?何が望み?せめて、もう一度友達に会いたい。いい?失望することになる。それでも、お願い。わかったよ。キヨ?へぇ?うわぁ、もう一度会えるなんて。君は、何が起きたの?我々は二人の歩行アニメーションを作っていない。そんなこと、どうでもいい。もう一度会えたんだから、それで十分さ。このゲームももうほとんど終わり。何か他に望むことは?十分だよ。わかった。プレイしてくれてありがとう。近いうちに、また会えたらいいな。じゃあね、バイバイ。それでは、今回はこのくらいにしたいと思います。ご視聴ありがとうございました。お疲れ様でした。